ちょっと待って、くしゃみ出そう。ああ。くしゃみは切り抜かなきゃなんでやねん。くしゃみ助かる。助かる、助からない。ねえ、みんな、くしゃみ助かる、助からない。ブレスユー、Thank you。くしゃみもかわいい。普通のくしゃみ助かる、助からない。ちょっと待って。ちょっと待って。業務連絡届いたとき、通知が来るわけ。なんだ業務連絡くしゃみ助かる。なんだめっちゃ見られてる。上さん